人生はうまくいかなくて当たり前。皆様の絶望と悲しみと怒りと嫉妬と不安と恐怖と拭いきれない欲望とともに寄り添ってゆく悲しくも優しい世界唯一のチャンネル、ネガティブマンチャンネルよくするということでね。そうですね。なかなかですね。さあ、また始まっちゃいましたね。ネガティブマンチャンネルです。世界を滅ぼすことを目的としています。それは言い換えれば人類の滅亡ですね。そうなんです。ということでね、今日はね、3周年記念に寄せてということでね、このチャンネル動画投稿を始めて3周年が6月6日だったんですけれどもね、まあまあいろいろあって今日にずれ込んじゃいましたけれどもね、それに対してね、皆様に感謝を述べたいと思います。ありがとうございますね。そう、皆様のね、視聴励ましの数々のお言葉がなければね、私の精神はね、すでに折れて砂粒のようにサラサラになってるんですけれども、さらにね、消し飛んでね、全くね、続かなかったことでしょうね。あなたのね、こうなんて言うんでしょうね、素晴らしき、愛という言葉は大嫌いですけれども、なんて言うんでしょう、残酷なまでの同情とでも言いますかね。それがこのチャンネルを継続させています。そう、あなたの憎しみが、悲しみが、不安が、恐怖がこのチャンネルをね、ここまで流れさせていただいた理由でございます。ということでね、3周年記念ということで、別にね、特にね、何も、もう感謝を述べ伝えてもここで終わっていいんですけれどもね。ね、そう、ネガティブ思考、そう、ネガティブマンですからね。ネガティブ思考と人類が滅亡するということがいかに大切なことなのかっていうことについてね、多少話していければいいのかな。そう、今度こそ短い動画にしたいなと思いますけど。そうですね。もう3周年ですか。320本ぐらい上がってますね。もう3年でね。まあ途中ね、やる気のない時期もたくさんありましてね。そう。まあね、他のうまくいっている人たちに比べればね、もう全然うまくいってないようにも見えますけれども、全然うまくいってますからね。そう。なんせこんなね、こんな画角がいつも一定で、そうね、貧相な世界の最果てのね、冷え冷えとした空間からお送りしてね、こう醜い男が3年間ちびちびとね、話し続けるだけですからね。何かYouTuber らしいことをするようなね、そんな企画はたまにしかないですしね。ほぼ人生と世界に対する激しい攻撃的な悲しみと恨みと妬みと、憎しみですよね。それを訴えているだけですから、こんなね、史上最低なチャンネルがね、継続している。ね、赤番もされずにね。そう、113人、今現在登録者がいますけれどもね。
私、まあ少ないですけれども、でも320本でね、113人、3年でね、ものすごい遅いですけれども、これ素晴らしいことですよ。ありえないぐらいの大成功ですね。そうね、もう冒頭申し上げたようにね、こうなったのもね、皆様のね、熱い熱い怒りと憎しみ、悲しみ、そういったものがね、全てだと思います。そう。あとね、結局なんて言うんでしょうね、あれですよね、そう、どんな愚か者でもね、どんな愚者でもね、そう、YouTube のチャンネルを開設してね、3年も粘ってね、そう、ものすごく恐ろしくつまらない動画を上げ続けても、まあ最低限100人ぐらいは行くんだなと、登録者がね。そしてそう熱狂的なね、もう激しくこの世界を滅ぼしたい、ね、人生は無意味で非常に無味無米でね、憎むべきものだというね、熱狂的な人々がね、そう、数人数十人は確実にいるというね、そう、本来なら伸びることのないチャンネルがね、伸びてるわけですから、もうこんなね、ですから誰でもこれぐらいはできるというね、ありがたいね、とてもありがたいこの YouTube のデータ上としてもね、そう、YouTube 本体は私にね、少しね、感謝をしてもいいくらいですよね。どんなやつでもこれぐらいはできるっていうことの証明ですからね。素晴らしい。私自身驚いています。そうですね。そう。これはまたあれですよね。ネガティブ思考、ネガティブ思想、ネガティブ教みたいなね。の勝利でもあるわけですよね。そう。私が常々申し上げているように、言霊にね、力なんてないっていうね。そう。生も邪もないね。横島も誤りもないわけですよ。ね。何の効果もないですよ。言霊もないし、因果応報もないですしね。そう。そんなものは無意味であるということの証明ですよね。こんなチャンネルが伸びてるんですから。もう間違いないですよね。そう。この3年でじゃあね、私がなんかこうね、こんなろくでもないことを言い続けてね、なんかね、死亡するような大事故に巻き込まれたりとかね、そう、誰かに刺されたりとかね、そう、僕はいつでも言ってますけれどもね、人類の敵なのでね、いつでも刺しに来ていただければいいんじゃないのかなとは思いますけれども、まあそれは非常に恐怖なのでね、やめていただきたいですけれどもね、そう、いやでもね、もういつでもねって言ってるにもかかわらずね、全く無視されてますしね。そう、ネガティブ思考ね、よくね、自己責任論者やね、多責思考だみたいにね、このね、こう人類とこの社会、この世界を批判する者たちをね、こうなんかこうね、悪口を言う人たちがいっぱいいますけれどもね、彼らはねポジティブでね、なんかこう樽を知るとかね、なんかこうね、生きてるだけで満足しなさいみたいなね、働けるだけでっていうかね、違う労働できるだけでね、素晴らしいとかね、なんかね、ふざけたこと言いますけれどもね、彼らの方がよっぽど人のせいにしてるんですね。なぜならあれじゃないですか、こういうネガティブなマイナス思考という素晴らしい思想に生きる人々をね、責め立ててるんですよ。ね、その責任を問うてるわけですね。お前らが悪いんだっていうね、そう、我々が悪いんだみたいなね、そう、
お前自身が悪いんだ、ね、多責思考をしたり自己責任を放棄したり、ね、情けない連中が悪いんだという、お前こそ他者の責任を責めてるね、多責思考じゃないか、ね、自らの責任を放棄してね、そういう人たちを責めてるじゃないか、ね、そう、自己責任を認めてませんね。あなたがそういう悪口だったりとか、なんでしょうね、人を責めるようなね、非常に悪い心で生きているのはあなたのせいじゃないですかっていう話ですよね。そうね、ネガティブ思考最強でしょ、最強なんですよ。間違いないですね。そう、なんかこう小さなことに幸せを見出すとかね、小さなことに幸せを見出すね、満足して小さなことにね、感謝する生き方とかね、あなたたちの言ってることはね、マイナス思考の私たちネガティブ教に生きる者たちと同じ思考ですよっていうことをまず言いたいですね。あなたたちの方がよっぽど陰キャ的なね、そう我々と同類ですよね。そうなんです。そのセリフは我々のセリフなんでね。そう日々苦しみ、日々憎しみ、ね、日々悲しみっていう生き方をしている我々こそね、そういうなんていうんでしょう、普通の人生だったり普通の幸せだったりっていうものに対して非常にね、ありがたいなとかね、嬉しいなとか思うわけですからね。そんなことをね、なんかこうね、さもやっと分かったみたいなね、そう俺は知っていた、私は知っていた、だからお前たちはダメなんだみたいなね、論調で言うわけですけど、そんなことはね、あなたたちもまた我々と同様にネガティブ思考なんじゃないですかとね、問うてみたいですね。いや、問いたいですよ。そうね、まず自分がバカであるということをね、彼らはね、分かってないんですね。自分がバカだ、愚か者だって分からないっていうことはバカなんですね。それを堅くなに認めないでね、なんて言うんでしょう、親ガチャ成功民だったり上級国民みたいな人たちの側にいると思ってるんですね。大谷翔平とよりちょっと劣るけれどもとかね、藤井聡よりもちょっと劣るけれどもね、フィジカルも頭もいいんだみたいなね、なんかそんな側にいると思ってるんですね。そう成功者の側にもいると思ってるんですね。こう上級奴隷だったり中級奴隷によくあるね、非常に愚かな思考ですね。そう周りが見えてませんね。そう周りが見えてないってことは社会が見えてないし、社会が見えてないってことは世界が見えてないってことですね。そう語るに論じない、なんて言うんでしょうね、値しないって言いましょうかね、愚かな人たちですね。というね、世の中のこのなんて言うんでしょうね、陰謀論者じゃないですけど、生まれ落ちて死ぬまでの間ね、そうね、上級のまたは世界のね支配者たるね、権力者たちとか上級者たちにこうね、いいように奴隷に使われてね、そうむしり取られながら死んでいくというね、そういうのを認めない愚かな人たちと戦っていく知らしめるチャンネルでもありますよね。単純に人類滅亡っていうだけじゃなくてね、まあそんな感じですね。そうですからまあね、やっぱりあと発信していくっていう意味合いにおいてね、
どうしてもねネガティブな話題は嫌われますからね。そう。ただやっぱり王様は裸じゃないか、ね、この世界は愚かじゃないか、ね、人類の存在というものはね、なんかきっと神や宇宙人みたいな連中に作られた非常にね牢獄のような人生そのものがそうじゃないかっていうね、そうね、誰か論破してほしいですけど、全く論破できないね、非常にね苦しい現実事実っていうのをね、やっぱり誰かが発信しなきゃいけないんですよね。そう、そして私はね、あと数年で命尽きるかもしれませんけれども、やっぱ発信していかないとね、真実をね、これがね、なんか陰謀論者がこうね、ディープステートがあるんだみたいなね。もうディープステートとかどうでもいいじゃないですか。あったっていいし、なくったっていいしね。そういうね、そういう存在に牛耳られているでいいじゃないですか。で、そういう世界はクソなんだから、ね、滅ぼさなきゃいけないじゃないですか。我々はだって小さな力しかないわけですからね。そう、なんて言うんでしょう。思想によって共通認識を固めていって、そう、やっぱり人類は滅びるようなね、またはこう1億人以下になってね、自給自足の、そう、なんて言うんでしょう、アルプスのハイジのようなね、そういう、なんて言うんでしょう、動物というか、まあ知的動物としてのね、なんて言うんでしょう、丸太小屋に住んでみたりね、なんかね、なんて言うんでしょうね、こう、ね、このね、可愛い動物たちのようなね、自然な生き方にね、戻るか、またはね、こう一気にね、核戦争的なね、はたまたこうね、安楽死的な道を選んで、ね、本当に絶滅するかっていう道をやっぱり選択するときに来ていると私思うんでね。そう、煮詰まってますよね。煮詰まってる、人類は煮詰まってますよ。そう、大体なんて言うんでしょうね、変な話ですけど、お釈迦様が死んで2600年、キリストが死んで2000年ね。そう、なんか宗教は滅ぼすべきなんですけれどね、思想的なものではものすごく強く残ってるじゃないですか。でもね、じゃあこの2000年の間なんかね、すごいやつが現れて、なんか人類はこう生きるべきである、でででんみたいなね、そういうそういう、なんていうんですか、モーメントっていうか、なんていうんでしょうね、こう非常にデンジャラスな、センセーショナルな人物なり存在なりっていうのは別に全く現れなかったわけですから、ただただ人類はね、こう手伝ったり、いろんな鉱物をね、いろんな金属に変えて、いろんな発明をしてね、文明をね、こう発展させて、で無駄にセックスをして人類をね、なかなかね、寿命を長くして、いろんな病気を克服してみたいなね、歴史をたどっているだけであってね、しかしその中身は非常に劣化しているわけですよね。そうね、自己責任者や多責思考と責める人たちだったりとかね、無駄にマウントを取る人たちだったりとかね、今だけ金だけ自分だけみたいなね、そういう愚かな人類っていうものがね、昔は少数のね、権力者や貴族にしかなかったようなね、そういうなんて言うんでしょう、薄汚い思想がね、もうなんか全員がね、
全員が全員貴族や権力者みたいな、そういうそっち側のね気持ちになって、なんかこう、ね、人間が人間を責めるみたいなね、なんか非常にね劣悪な、そう人間の悪いところばっかりね増幅されているような世の中、やっぱり滅ぼさないといけませんね。ここまで話してくるとね、なんかおかしいですよね。そう人類はだから劣化したんじゃないですかね。なんか数十年前のね金高薫世界の旅みたいな番組で出てきたようなね、こういろんな僻地に住む外国の人々はどんな考えを持っているでしょうみたいなね、みんななんかこう素朴で牧歌的なね、数十年前ですらなんかこうなんかものすごく平和なね、なんかそう大変な生活だけれどもまあまあまあみたいなね、そういうこうゆるいねなんか価値観で生きていたのに、なんか SNS の登場だったりいろんなね通信の可視化される見える化するっていうところでいろいろ嫉妬だったりこう憎しみが増幅されてね、そういや憎しみはいいんですけど、なんか増幅のされ方がいびつですよね。上と下との戦いではなくて横と横とのね対立煽りみたいなね、対立軸みたいなことでね世界がこうどんどん悪い、非常にね薄汚い方向にね来ている今ね、人類はそういうね場面にね来ているとね、私ネガティブマン考えますね。そうね、だもんで、そうまた長くなっちゃいましたね。まあとりあえずこの3周年記念ね、また4周年5周年6周年っていうね、いやそこまで生きてる自信が全くないですけどもね、来年の今頃生きている自信が全くないですけれども、あれですね、とりあえずねこの命ある限りこのね人類滅亡説、世界滅亡説の正しさだったり、人間のね醜さ愚かさ、そう劣化さみたいなものをねしっかりとね歴史に刻んでいきたいな、そういう使命感に燃えております。だもんでまあね話が永遠に長くなっちゃいますけど、そうね、ネガティブ思考ネガティブ教ねは正しいということをね最後に皆様にお伝えしてね、そう3周年記念ビデオ終わります。では今日にも明日にも人類が滅びますように。ネガティブマンでした。